そうですね。やり方わかんない。あ、箸がなくなってる。去年あったのに。ほら。なんでなくなったんだろう。
美味しすぎるんやけど、これみたらし団子が好きな人がさ、もっとみたらし団子好きになる。まるちゃん、
感じかも。焦げてない。今日最高にいいのができました。あ、待って、全然凝ってない。これをかせます。全部いっちゃった。完成。新玉ねぎの卵とじ丼としじみのお味噌汁は半合やけど半分どんな風にしようか。めっちゃうまいこれ。ごちそうさまでした。